シモフリスズメは、林種目、スズメガカに属するがの一種。頭の先端が、鋭角的に尖っているように見える、やや大きめのスズメガ。同じスズメガカの背筋スズメやウンモンスズメと比べても、一回りほど大きい。灰色の羽に不連続な褐色状が、まばらに入る。止まっている姿を後から見ると、かなり不気味であるが、顔には黒く丸い目と、興奮。 触覚がバランスよく配置されており精巧な顔つきとなっている。幼虫は緑色だが、口ちスすずめや飛び色すずめと違って代表はズルズルしている。8日直前の幼虫は紫色になる。日本全国に生息。成虫は昼間は壁や樹幹などに泊まって寝ているが、夜になるとホバリングしながら、花から花へ蜜を吸う。よく1日にも来る。幼虫の食草は、 イボタノキ、クサギ、シソ、オリーブ、ネズミ餅、トネリコ、ノウゼンカズラ、キリ、サカキ、ナスなど、サナギで越冬する。このサナギは面白い形をしており、成虫になった時に興奮となる部分が、マグカップの取っ手のように飛び出ている。その先は少し膨らんでおり、興奮が内側へ折り返す。夏場などに日陰を求めて、干してある洗濯物に潜入することがたびたびある。 ありがとうございます。